慈悲なき豪華に全てを奪われ、復讐の鬼へと身を落とした少年がいた。その名は知恵門。かの日より彼の胸を焦がし続けた怨嗟の炎は、望月の夜、定めと呼ぶべき出会いをもたらした。許したまえ、我が罪を。告げる。汝の名は我がもとに、我が命運は汝の剣に。絶望、開口、憎悪、憤怒、たぎりほとばしる劇場に我が魂はすすけ落つ。サーヴァント、ランサー、どうか奇跡を期待なさらず。